92号さん、それにしてもなかなか上がりませんね。狐21号さん、なおアイテム投げないと暴露するぞ、投げろかしら。狐15号さん、ジキルロケット投げろ、わらわらわら。狐34号さん、見てるだけで新すぎる。狐15号さん、爆風さん、大花火ハンタお願いします。狐92号さん、このまま上がらないから面白いんだよ。狐34号さん、写楽さん、古代カヌア。狐93号さん、恥を知らないのは才能だね。狐83号さん、パラサイト人生だからね、ストレスないでしょ。狐5号さん、まあジェダイリスナーは寸前であげるのは好きだからね、まあ見てろって。狐92号さん、どんどんチキリって言いたいな。狐15号さん、上がらないわけないじゃないですか。プロ配信者ですよこの方、わらわらわら。狐8号さん、結局あんたたちリスナーさんはあちらこちらに枠回りして、やっぱり狐6って思ってるくせに。狐66号さん、頑張れよ。狐66号さん、カス。狐92号さん、ここでアイテム買ってる人寒い。狐34号さん、なんかムカついたから通報したよ。狐8号さん、そのシャツナイスだよ。狐5号さん、上がるのが当たり前ですよ。プロですよ。こんな程度のアイテム欄なわけないよ。プロですよ。狐66号さん、あなたのシャツ T なんか買わない。狐92号さん、投げたい気持ちはわかりますが、ここで投げたらつまんない。狐5号さん、しかも帝王ですよ。10年会の。狐93号さん、オワコンとしてはマシな方でしょ。狐8号さん、俺はシャツ欲しいな。狐92号さん、気象。狐34号さん、なんか腹立つのり。狐94号さん、ハンドパワー。狐15号さん、爆風ジャンバラー、元龍神、今日、勝地、コンマ 5ETC 頑張れ。狐5号さん、帝王って言葉の意味わかりますか？最強の頭ですよ。花火ハンタ来るに決まってるやん。狐2号さん、虎鉄より下がいたとは。狐92号さん、来てます来てます。狐15号さん、ジキルにマンスリー負けてるから嫉妬と妬みで GD、ジキル、今日のつまらない風船対決ネタ台本に必死のプロ配信者 WWW3 軍の底辺の争う。多分今日、明日には2人とも県外わらわらわら。狐94号さん、アイテムが上がらないハンドパワー。狐5号さん、さあそろそろジェダイリスナー様お願いしますね。狐93号さん、オワコンなんだからこんなもんでしょ。狐34号さん、ここに来れば昔のリスナーさんや可愛い女性に会えると思ったけど、この枠にいつもいるの中年の親父だけだね。狐66号さん、ただのアホです。狐8号さん、頼むよ。余裕ある方はぜひアイテムを。狐95号さん、王さん、朗報、囲いの
恋のジェック。今日、ジェダイはあかんな。もう愛想尽きたわ。今後は爆峠せれへん。コンマ号もジェダイに批判的な米増えて距離置き始めてるし、今まで仲良かったキムタコとも険悪になった。キツネ96号3メガホンを10個プレゼントしました。ドジデリーさん来てます。キツネ8号さん来始めたで。キツネ5号さんさああと7分。キツネ95号さんうちは投げへん。キツネ66号さんもう時代もない。キツネちゃん3ゲーをプレゼントしました。キツネ97号さん配信歴3ヶ月のジキルに追い抜かれましたね。あなた WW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  キツネ70号さん中年のおばさんはおるよ。キツネ98号さん頑張れ。キツネ15号さん龍神はキリギリスに投げてたけどこの次はキリ狙いでまた GD に近寄ってきたのか。キツネ66号さん終わった人見ていましたので。キツネ95号さんうちは絶対に投げはむ。キツネ66号さん他へ行きます。キツネ47号さん花火10発は。キツネ99号さんジキルが幕開けてバカにしてます。キツネ100号さん15秒前に投げてほしいな。かっこいい。キツネ5号さん花火ファンタで帝王の貫禄を保たせてあげてください。わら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 。キツネ97号さん配信歴3ヶ月のジキルに追い抜かれましたね。あなた WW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 W キツネ15号さんフワッチを見てる普通のリスナーがなんとなく私も配信してみよっかなくらいのノリでやってみていともたやすくあっさりともうあっという間に追いつき追い越せちゃう存在。それがジェダイ。それくらい安い男。としては低すぎね。キツネ8号さんこれ感想なの？キツネ47号さんよく4時間も続けられたな。キツネ15号さん2号さん大花火ファンタですから1万円ですわらわらわら。キツネ66号さん踏み台。キツネ5号さんさあ優秀の秒。キツネ2号さん1万円くらい働いたらすぐやん。キツネ15号さん花火10発上がる言ってファンタとか言ってる時点で負けてるんだよ。 GD3WWW 一人に頼ってる証拠わらわらわら。キツネ17号さん綺麗な花火見れるの楽しみ。キツネ102号さんブロックできる普通枠もしたいけどコメント流れねえし困ったなお前。キツネ99号さん最近ジャンバラさんおる？おらんよなわら。キツネ95号さん秒だよ。
きつね101号さん残り1分です。きつねちゃんさん風船をプレゼントしました。きつね95号さんチキドンタコチュル。きつね27号さん感想お疲れ様でした。きつね99号さん見捨てられたなわら。きつね15号さん一発もないわらわらわら。きつね73号さん拡散希望。囲いも愛想を尽かしてアイテム飛ばなくなってる発想。僕ね、この枠で